中田翔、工事前に2分落ちの情報を漏らされて落ちる。スカパー中日応援団長おはようございます。 X にて今日から東京にて俳優業に勤しむ至る分回しですが、朝から名古屋駅でばったり中田翔さんにお会いできてドキドキが止まらない状態でとに向かってます。翔さんの復活を大期待してますし、まずは自分のやること台本を読むことを興奮を抑えてやりたいと思いますと名古屋にいることを工事前に言ってしまう。で、昨日倉敷にいて今日から甲子園のはずの中田が今日の朝名駅にいた。結果中日中田翔内野手が26日出場選手登録を抹消されることになった。この日阪神戦が行われる甲子園ではなく名古屋球場に姿を見せた。代わって石川昂弥内野手が昇格する見込み。今年の中日勝ちで何か違うぞ、中田抹消の決断までできてしまうとか、これは歓喜の A クラスあるんじゃねえか。ツイートで中田翔二軍落ちばらされてんのおもろい。ファンも大バカなのか。この人本当にドラゴンズの仕事してるの。立浪もしかして中田使わない方が勝てるんじゃ。中田を金曜休ませたタイミングで2軍に送致しておかんかい。